リッチセッションという言葉、今年に入って何度もアメリカのメディアで出てきたんですけれども、これ金持ち不況という意味で、超富裕層が今他のグループよりも経済的痛みを感じているという考え方です。この富裕層不況という概念はウォールストリートジャーナルが今年作った造語です。しかしこれに関してムーディーズのチーフエコノミストマーク・ザンディ氏は、それは現実のものにはなっておらず、実際は金持ちはかつてないほど裕福であると指摘しているんです。そして彼らはパンデミック前よりも多くの支出をしているということ。人々がリッチセッションというとき、私にはそれが見えない。裕福な消費者がロレックスなどの高級品を買い控えているという報道があるが、それはロレックスを買う余裕がないほど貧しいからではないと彼は述べています。サンディによれば、高所得世帯は1兆ドル以上の貯蓄があり、 FRB のデータによれば上位 1% が国民の全資産の約 30% を保有しているということなんです。実際上位 1% がこれほど裕福になったのは1989年以来だそうです。消費者の関心はパンデミック時に熱狂的な需要があったものではなく、サービスに移っているんです。例えば高価なテイラー・スウィフトのチケットのような体験に大きく移っているんです。ほとんどのアメリカ人は物に対する需要は使い果たしたが、サービスへの需要はまだ溜まっているんです。思考の変化ですとザンディ氏。彼らは外で何かをしている。彼らは1回2000ドルのテイラー・スウィフトを見に行くんです。ロレックスの時計は買わない。また贅沢品への支出は株式市場と高い相関関係があるということ。 S&P500 指数は2022年の安値から回復した今年、投資家たちはこれまでに大きなリターンを享受しているんです。高級品とサービスの世界市場の売上高は昨年 20% 増の1兆5000億ドルに達しました。パンデミック前の2019年に計上された利益よりも 10% ほど高いと推定されています。特に高級サービス部門はホットスポット、旺盛な旅行需要もあり、高級接客業の売上高は2倍以上の2110億ドルに達した。高級バケーションの予約はこの半年で前年同期比で 34% 増加したということ。平均的な高級バケーションの予約額は約35000ドル。裕福な消費者は北極探検、バチカンの時間外貸切予約、ヘリコプターでしか行けない場所への旅行などで散財しているそうです。パンデミックは富裕層の旅行への取り組み方を変えたんです。多くの人は時間が失われたように感じており、全てが閉ざされていた数年間を取り戻したいと考えているんです。また高級不動産に対する需要も高止まりしているそうです。高級不動産の価格は前年から 5% 上昇したと推定されています。住宅ローン金利の高騰が住宅市場の大半を凍結させたとはいえ、富裕層の購入者は最高級の住環境を手に入れるためなら借り入れコストが高くても躊躇しないようです。ニューヨークを拠点にする不動産グループによると、400万ドル前後以上の価格帯でテニスコートやプール、入居者専用のレストランなど豪華な設備を備えた高級物件でも関心は健全に保たれているということなんです。富裕層は昨年も高額商品を購入し続けています。高級車の売上は新記録を樹立し、2022年には 6% 増の6270億ドルに達した。プライベートヨットやジェット機の販売も同様で 18% 増の280億ドルに達したそうです。超富裕層はかつてないほど裕福で、今もなお狂ったように消費しているんです。ウォールストリートジャーナルが指摘していたようなリッチセッション、それは特にサービスの支出を見る限り実際には起こっていないのかもしれません。